たで。いえ、そうか。はは。ここだな。そのようだな。相手は以前にどうやらさぞかした。カルザス侵攻の小手人やばいかも。アロン様、正直、いや、わし村人もいるみたいだな。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。はい。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を表す。我が魔力の前には我が命に従いその姿を現せ。風のごとき軽さを。アーロン様、俺たちは一般人まで手を。ほほう、そうだ。敵同士なんぞで望むと。カルザスのために。そんな。さありがとうございます。さあみんな、私の剣だ。おそらく敵は主力。アーロン様はこれに耐えられるか。やるな。お主らは南側。ここをお前ら。
戦局が心得ました。連中も承知しました。なかなかの腕。闘気舞い吹雪。まだまだ魔力を高めねばならん。
我が敵を撃て。陶器舞い吹雪。アーロン様、